茶色。こっちフロントブレーキフルードなんですけど、色はね茶色くなってるんですけど、スラッジは上がってきてないね。さあ抜いていきますか。うわ、まちゃちゃ。こっちはイカそんな汚れてないです。はい、よし。最後フルード出してとこんなもんか。 OK かな。